嘘、大丈夫かな。
ビクにがっぽり請求しなきゃ。あ、ビクビク帰ってきた。ただいま在庫。待たせたね。何その怪我、大丈夫？はっ、こんなのなんてことないさ。セールの修理終わったよ。はっ、ありがとう在庫。チューしよう。請求金額は25万だよ。わかった、チューしよう。じゃ、見かねえでね。ちょ待てよ。